シェリア先生のドキドキインタビュールーム始まるよ。今日のインタビューはラティーファ。あ、お兄ちゃんの元カノの人だ。元カノじゃありません。リオの頼れる先生であり、メインヒロイン筆頭なんだから。そんなことより今日はラティーファのインタビュー会なの。そうなの？私はラティーファ、獣人だよ。運動とか得意、あと暗殺も。最初はリオお兄ちゃんを暗殺しようとしたんだけど、すっごく強かったな。それからなんやかんやあって、今は私のとっても優しいお兄ちゃんになりました。暗殺対象からお兄ちゃん続婚ラブ勢な妹に？なんという身代わりの速さ。小さい子だからって油断の隙もなさすぎるでしょう。へへへ、お兄ちゃん大好き。しかもラティーファは実はリオと同じ転生者なのよね。うん、事故で死んじゃって、気づいたらこの世界で貴族の奴隷になっていて、最初はお兄ちゃんを殺せって命令されたんだ。でもお兄ちゃんが奴隷から解放してくれて。まだ小さいのにそんなに辛いことが。私にもいっぱい甘えていいからね。どうせならお兄ちゃんに甘えたいな。正直者ね、ラティーファ。